可愛いと思ったら手遅れで心臓病だよ。ガーガー言ってる音。実は24時間酸欠で苦しんでる音。可愛いって喜ばれてる裏で脳細胞が壊れてる。ってことで、これマジで取り返しつかないよ。パグって鼻が潰れすぎて、軌道が人間の10分の1しかない。結果、慢性酸欠から3歳で心臓病、5歳で死ぬ。特に夏場は室温28度超えたら、5分で脳に酸素が届かなくなる。熱中症で倒れたら、そのまま脳障害が残る。興奮させたら軌道が完全に潰れて、目の前で窒息死することもある。正解はエアコン24時間稼働、散歩は早朝の5分だけ、呼吸音が荒くなったら即病院、今すぐ病院、今日から対策しないと、来月には心臓が壊れてる。ってことで、パグの呼吸音は、